ねえねえ、私、思いついたんだけどさ。お、一体どうしたんだ？ハンターどもに負けないように、体中にトゲをつけまくったり、あらゆるところから炎が出たりするように、私たち自身を魔改造するってどう？いや、いきなり変な発想だな。結構いいアイデアと思ったのに。まあ、そこまでじゃないが、俺たちモンスターにも、いろいろな魔改造が施されたこともあるんだぜ。中にはハンター涙目の魔改造も結構あったとか。へえ、何それ気になる。それじゃあ今日は、俺たちモンスターに施された歴代の魔改造について、じっくり解説していくとするか。よろしく。それじゃあ、まずはシンプルにサイズ巨大化だぜ。もともと、体の大きな子じゃなくて、普通サイズのモンスターが、でかくなって登場するってことよね。そういうことだな。いつもの倍以上に巨大化するやつもいたりして、とにかくサイズがバグってるやつも少なくないらしいぜ。それはハンターたちも呆然としたでしょうね。しかも、ただ体がでかくなってるってだけじゃなくて、体の大きさと一緒に、もちろん攻撃範囲もでかくなってるらしいから、強さもしっかりと強化されてるみたいだぞ。ハンターの攻撃を受ける的が、でかくなっただけじゃないってことね。体のサイズだけじゃなく攻撃も規格外ってわけだぜ。それは憧れるわね。私もでかくなりたい。ちなみにその巨大化した奴らはどこで登場したの？結構いろんなところで目撃されてるらしいんだが、例えば俺が知ってるのはハプル牧歌の巨大化した奴だな。ただでさえでかいあのアンコウがさらに巨大化したって一体どれくらいの大きさなの？どうやら普通の奴の倍近いサイズらしく、あのどでかい緑のタココユーくらいのサイズらしいぞ。そんなに？私たちなんて丸飲みできる大きさじゃない。他にはあのイビル城がさらに巨大化してハンターをビビらせたらしいし、ブナハブラとか昆虫の巨大化したやつもいて、めちゃくちゃキモかったんだぜ。うわぁ、虫たちの巨大化はちょっと考えたくないわね。それとモスの巨大化したやつもいるらしいぜ。え、あのモスのでかいやつ？ああ、うまそうだよな。それはぜひ遭遇したいわ。こんな感じで巨大化はいろんなところで起こってるみてえだぞ。グルメの夢もあってなかなか面白いわね。次に巨大化の反対、サイズ小型化だぜ。あら、巨大化の次は小型化？でも小型化ってそんなに私たちモンスター側にメリットがないんじゃない？その気持ちもわかるが、体が小さくなることでハンターどもの攻撃が当たりにくくなったり、逆にこっちの攻撃は当てやすくなったりと、いろいろメリットもあるみたいなんだよな。ああ、確かに考えてみたらそれもそうね。ちっちゃくなるのもそれはそれでありか。例えばウラガンキンの超ミニサイズのやつがいるんだが、こいつはちっちゃくなったにもかかわらず、攻撃範囲はいつものサイズのやつと変わらないらしいから、ハンターどもはめちゃくちゃ戦いにくいみてえだぞ。ほんとだ、絶対当たってない位置にいるハンターが、盛大に吹っ飛んでるわね。これはちょっとひどいわ。しかも、転がり攻撃の範囲も、いつものやつらと同じらしいんだが、体が小さい分距離を稼ぐためなのか知らんが、とてつもないスピードで攻撃してくるみてえなんだ。そっか、いつものやつと同じ距離を同じ速度で進むには、小さい分より早く動かなくちゃいけないものね。ちょこまか動かれるのはめちゃくちゃ厄介だと思うわ。他には普段はデカさが取り柄のガムートがちっちゃくなってたり、古文のジャグラスよりも小さくなったドスジャグラスがいたりと、全然見慣れないサイズのやつらが大量にいるみてえなんだぜ。何こいつら、全員おもちゃみたいで可愛いわね。だけど強さはいつもと変わらないから、油断してたらやられちまうぞ。ついつい舐めてかかっちゃうわ。その見た目でハンターを油断させられるってのも、小型化したモンスターの強みかもしれないわね。次に体力の強化だぜ。体力が増えるのはその分やられにくくなるわけだし、シンプルに強くなるわね。ああ、最近の奴らは普通にかなりの体力を持ってるみてえだが、そんなの比じゃねえぞ。バカみたいな体力があるらしいぞ。一体どれくらいの体力なの？俺が知っている中では固有のラオシャンロンさんが魔改造を受けて異次元の体力になってるみてえだぜ。でもラオシャンロンさんってそもそもめちゃくちゃ体力あるわよね。ああ、もともと俺たちの何倍もの体力があるみてえだが、魔改造を受けたラオシャンロンさんはなんとその通常のラオさんの大体3倍の体力があるらしいぜ。私たちの数倍のそのまたさらに3倍って、それもう無限なんじゃないの？底なしじゃない？具体的に言うと、ハンターどもが使ってくる杖爆弾あるだろ？あるわね。それがどうかしたの？なんとこのラオさんはその爆弾を600個以上も耐えることができるくらいの体力みてえだぜ。あの爆弾を600個？すごすぎるわ。途方もない数すぎるでしょ。ちなみに雑魚のジャグラスと比べると、だいたい1400頭くらいと同じ体力らしいぞ。
もうわけわかんないわ。いろんな例え出されても、レベルが違いすぎて理解できない。やっぱ魔改造されてるやつはとんでもないな。怪我して落ちるなんてことはありえないんでしょうね。いつか私もそうなりたいわ。次に攻撃力の強化だぜ。体力の強化と並んでシンプルに強そうな魔改造ね。ああ、体力が強化されるよりも相手を蹴散らす爽快感もあるし、俺たちも受けるなら攻撃力の強化の方がちょっと嬉しいよな。それはそうね。でも生半可な強化だったらいらないわよ。安心してくれ。攻撃力の強化っていう魔改造を受けてるやつはみんなぶっ飛んでるんだぜ。お、例えば魔改造を受けたマガイマガドはなんと同じ溶岩洞にいる他の奴らの大体2倍くらいの攻撃力があるみてえだぞ。他の奴らの2倍。溶岩洞って私たちもよく行くから単純に私たちの2倍の攻撃力って考えたらヤバすぎるわね。ちなみにこの攻撃力の強化ってのはいろんな強化と一緒に受けることも多いみてえで、他には巨大化したガノトトスがいるらしいんだが、そいつもこのマガイマガドと同じクレイの強化を受けてるらしいし、さっき出てきた巨大化モスに至ってはなぜか全ての攻撃でハンターが即死する強さになってるらしいぜ。即死ってもはや攻撃力の強化とか超越してるレベルの強化だわ。しかもそれがモスってのがなんだか変な感じね。さっきは食べたいって言ってたけど、舐めてかかると俺たちが逆に狩られちまうかもしれねえな。モスにやられるだなんて恥でしかないもんね。やっぱり攻撃力が強化されるのはとんでもなく恐ろしいわ。お次は防御性能の強化だぜ。攻撃の後は防御ね。守りを固くする魔改造ももちろん強いわよね。ああ、しかも防御性能の強化は攻撃力や体力の強化と一緒に受けるのがほとんどみてえで、さらに魔改造された強いやつはサイズもでかいやつが多いらしいし、防御以外の要素もガチガチに固められてるんだよな。他の要素が強いからこそ防御も強くなってるってことなのかしら。どちらにせよめちゃくちゃ手強いのには変わりないわけね。この防御性能が強化されてるってので有名なのはラギアクルス・アシュとかジンオーガーシュだぜ。なんだかよく見かける二人ね。もともと強いみたいだけど一体どんな感じなの？まずラギアクルス・アシュはありえない耐久力らしくてな、魔改造を受けていない個体の5倍くらい硬いらしいんだ。5倍？ガッチガチじゃない。これのせいでハンターの攻撃ではもはやほとんどひるまないらしいぜ。ハンターの攻撃なんてこのラギアクルス・アシュ君にはブナハブラが刺してくるのと変わんないのかもしれないわね。そしてジンオーガーシュはというとこいつも同じように普通の個体の大体5倍の耐久力があるみてえだな。そんな圧倒的な防御力を持っているのが2体もいるのね。しかもジンオーガーシュは流行まといっていう全身に赤黒い光をまとって強くなる状態にもなるみてえだが、防御力が高いせいでその流行まといを突破できないから、ある意味ラギアクルスアシュよりも暴れ放題らしいぞ。なるほど。防御力の強化っていうのは実質的に攻撃力の強化でもあるのね。そういうことだな。人間どもは攻撃は最大の防御なんていうらしいけど、極めれば防御も最大の攻撃になるのかもしれないわね。おお、そんな言葉よく知ってるな。でも確かに強くなるためには防御も鍛えた方がいいわけだな。勉強になるわ。お次に解説するのは起こりやすいだぜ。起こりやすいって言うとちょっと前に話を聞いたラージェン君とかイビルジョー君とか？いや、この起こりやすいっていう魔改造を受けているのはブラキディオスなんだよな。あ、確かにブラキディオス君も起こりやすい子よね。性格も凶暴だし、あんまり近づきたくないイメージだわ。そんなブラキディオスがさらに起こりやすく魔改造されたことがあったみてえなんだ。ごくり、一体どれくらいの起こりやすさなの？なんとハンターがちょっと蹴っただけで切れるわ、ウロコ取るが直回を出しただけで切れるわ、挙句の果てには自分の爆発に巻き込まれてぶち切れるわっていうやりたい放題なやつだったらしいぜ。めちゃくちゃすぐ切れるじゃない。最後のに関してはさすがに理不尽すぎて、同じモンスターの私ですらハンターに同情しちゃうわ。ちょっとどうこしてるよな。このブラキディオスは起こりやすい以外にも攻撃力とか体力、防御とかいろんなところも強化されてたらしいから、ハンターどもにとっては本当に恐ろしい相手だったみてえだぜ。へえ、でも私たちもブチ切れたら強くなるってのは知ってるし、それがずっと続けられるように魔改造されてたらそりゃあとんでもなく強くなるわよね。だな。俺も誰かさんがブチ切れるのをよく目の当たりにしてるからめちゃくちゃ納得だぜ。どういう意味ですか？もし私のことを言ってるとしたら、それはあんたがいつも怒られることをするからでしょ。すまん、ちょっとからかっただけだぜ。次言ったら許さないわよ。
さて、気を取り直して、お次は恐竜化について解説するぜ。恐竜化？ああ、恐竜化したモンスターは目が赤く光って、体の色も黒みがかった感じになり、凶暴性が高まって戦闘力もめちゃくちゃ上がるみたいなんだ。なんだか不気味ね。さらにモンスターによっては、いつもと違う攻撃をするようになったり、体が硬くなったりもするらしいぞ。いろんなところが一気に強くなるのね。まさに魔改造。ああ、その強さは、例えば恐竜化したドスイオスが、神王牙を倒せてしまうくらい強くなるみてえだぞ。ええ？めちゃくちゃ強くなるじゃない。そんなに強くなれるなら、私も恐竜化したいわ。どうやったらこの魔改造を施してもらえるの？いや、それは絶対にやめといた方がいいぞ。え？どうして？というのも、この恐竜化っていうのは、魔改造というよりは、コアマガラっていう変なやつの、恐竜ウイルスとかいうリンプンを吸い込むことで感染する、一種の病気みたいなものなんだ。え、病気？ああ、だから恐竜化した奴らのほとんどは、もう長くは生きられないみてえで、ラージャンとかイビルジョーみたいな奴らでも、恐竜ウイルスにかかれば死に追いやられるらしいんだぜ。ひえー、何その恐ろしいウイルス。じゃあ恐竜化して戦闘力が上がっていても、心の中では助けを求めてるのかもしれないわね。明らかに異常な状態だからな。お世辞にも心地よい状態じゃないってのは確かだぜ。それは絶対感染したくないわ。私たちは恐竜ウイルスにかからないように、黒い物体が近くを待ってたらすぐに逃げましょうね。まあ、コアマガラを見かけたら俺がボコボコにしてやるけどな。バカ、そうやって調子に乗ったやつが恐竜ウイルスにかかってるんじゃないの？変なこと言ってないで黙って逃げるわよ。は、はい。一番怖いのはやっぱり恐竜ウイルスよりも鬼嫁だな。次に解説するのは極限状態だぜ。名前からして強そうね。この極限状態っていうのは、さっきの恐竜化を克服して逆に恐竜化の影響を自分の力にしてしまったという、とんでもなく恐ろしい状態のやつのことなんだ。な、何それ？あの恐竜化を克服なんてできるの？実際そんなことは本来珍しいことみてえで、極限状態になったやつは生物の域を超えているとまで言われてるらしいぞ。そこまでのことなのね。じゃあつまりコアマガラ君の恐竜ウイルスを使って自分自身で魔改造をしたのが極限状態ってわけね。そういうことだな。極限状態のやつは異常な攻撃力の高さと攻撃をほぼ通さない体の硬さを誇っていて、なんとあの子勇士と並ぶくらいの力を持つみてえだぞ。そこまでの強さなの？もはや最強って言っても過言じゃないんじゃない？ああ、それくらいの実力だろうな。ちなみにこの極限状態になってるやつは、そのイレギュラーさも相まって世界中でも全部で8体しか確認されてないらしいぜ。へえ、でもそんなに強くなれるなら私も極限状態になってみたいわ。だって極限状態は恐竜ウイルスを克服してるわけだから、恐竜化と違ってなっても大丈夫よね。いや、極限状態もやめておいた方がいいだろうな。え？どうしてなの？というのも極限状態は恐竜ウイルスを克服したとはいえ回復はしていない状態だからめちゃくちゃ不安定らしいんだ。ふむ、それってどういうことなの？まあつまりウイルスのせいで体以外のほとんどが死んだ状態のゾンビ同然ってことなんだぜ。ひぃ、じゃあやっぱりこいつらも本当は苦しんでるかもしれないのね。異常な力を身につけてるってことはそれ相応のリスクもあるってことなんだな。強くはなりたいけど魔改造も考えものね。次に解説するのはどう思うかだぜ。どう思うって名前だけで確実に強くなってるのがわかるわね。このどう思うかは俺たちモンスターが極度の興奮状態になっていることを言うみてえなんだ。興奮状態、めちゃくちゃテンションが上がってるってわけね。そしてどう思うかしたやつは火力とか体力が増える上に全く疲れることがないらしいぜ。テンションが上がって大暴れしてるのに疲れ知らずなの？めちゃくちゃ強いじゃない。さらに筋肉がピクピク動いてるらしくてな、その部位が黒いオーラをまとってるみてえに見えるんだ。わ、ほんとね、雰囲気が変わってて強そう。それもそのはず、どうやらこの黒いオーラをまとってる部位で攻撃するとハンターにいつもより強いダメージをぶち込めるらしいぞ。へえ、じゃあその部位を使ってバシバシ攻撃していきたいわね。でもこのどう思うかになるのって何か理由とかがあるの？それが理由は分かってないらしいんだよな。え？分かってない？恐竜化の原因がコアマガラ君の恐竜ウイルスだったみたいに何か原因があるわけじゃないの？ああ、何も分からないってことしか分かってないみたいだぜ。へえ、そうなのね。もしかしたら前日に何かめちゃくちゃいいことがあったりしたのかもしれないわね。まあ興奮状態ってことだからそういうのもありえるよな。ちなみにこのどう思うかに陥ってる奴らは結構多いらしくて、
イビル・ジョーとか、ラージャンとかのエグいやつらから、ヤンクックとか、ホロロホルルとかの、割と小さいやつらまで、いろんなやつらがいるみてえだぞ。へえ、意外と誰でもなれるなら、本当にただテンションが上がってるだけ、って感じなのかもしれないわね。まあ、俺はさっきも誰かさんが、どう思うかするのを見てたけど。ん？何か言った？言ってないぜ。また何かいらないこと言ってたんでしょ？許さないわよ。こいつの場合は、どう思うかってより鬼嫁かだな。ほら次の解説に行こうぜ。次に解説するのは、二つな個体だぜ。二つな個体、って一体何なの？これは、普通の奴らと違って、めちゃくちゃ強くて、見た目とか習性とかが、大きく変わってる奴らのことを言うみてえで、二つなという、いつもの名前とは別の名前を持ってるらしいぞ。へえ、別の名前かっこいいわね。例えば、黒炎王リオレウスとか、白ハヤテナルガクルガとかだな。本当にかっこいいじゃない。ちなみに、私のはないの？お前のは、鬼嫁、じゃなくて、シドク姫リオレイヤだな。ん？なんか聞こえた気がしたけど、シドク姫か私の雰囲気とも合ってていいわね。だろ？そんな感じで、二つな個体って、奴らがいるらしいんだけど、それぞれ、見た目にも戦い方にも、いろんな特徴を持ってるみてえだぜ。例えばどんな感じなの？例えば、黒炎王リオレウスなら、見た目が少し黒みがかっていて、サイズがでかかったり、操る炎の規模が段違いで、とてつもない大爆発を起こす、ブレスを吐いたりするらしいぞ。かっこいいし強いわ、さすがは黒炎王ね。あなたもこんな風になってほしいわ。でも、そうなったら、私もシドク姫になりたいわね。二つな個体には、一体どうやったらなれるの？どうやら、二つな個体っていうのは、もともとは普通の奴が何年も生き抜いたことで、その姿になったり、突然変異が起こって、その姿になったりと、いろんな方法があるみてえだな。へえ、でもどいつも、もともとは、普通の奴ってのは同じなのね。そういうことだな。じゃあ、私も頑張ったら、シドク姫になれるかも。夢があるわね。これ以上強くなられたら、いよいよ立場が逆転しちまうぜ。まあ俺たちは、このままでも、いいかもしれねえぞ。そうかしら？無理は禁物ね。次に解説するのは、歴戦の個体だぜ。名前からして、猛者感がすごいわ。この歴戦の個体っていうのは、めちゃくちゃ簡単に言うと、長い年月をかけて、固有種のエネルギーの影響で、かなり強くなった個体って感じの奴らだな。へえ、固有の影響を受けてるって、ものすごいことよね。スケールのでかい話だわ。この歴戦の個体の奴らは、通常の奴らよりも、体力や攻撃力、ハンターの使う光る玉への耐性、といったところが強くなっていて、特に攻撃力に関しては、格段に強くなっているらしいぜ。固有種の影響を受けてる奴の攻撃なんて、絶対に食らいたくないわね。恐ろしすぎるわ。ちなみに、この歴戦の個体には、固有種の方々も存在していて、固有種は長い年月を生きたことで、とてつもないエネルギーを蓄えた歴戦の猛者の個体って感じだな。固有種にも歴戦の個体がいるの？ただでさえ強い固有種の歴戦の個体って、考えただけで寒気がするわ。しかも、固有種の歴戦の個体の中には、その中でもさらに強い歴戦王という存在もいるらしいから、固有種のヤバさがよくわかるよな。強い固有種のさらに強い個体の中で、そのまたさらに強い個体ってもうわけわかんないわ。とにかくもうめちゃくちゃに強いってことね。投げやりだな。まあ、規格外すぎて、そうなる気持ちもわからなくはないぜ。いやー、ハンターからしたら、ここまでの魔改造を受けたやつとは、絶対に戦いたくないでしょうね。さすがは固有、恐るべし。次に解説するのは、主モンスターだぜ。主、なんだか今までとはちょっと違う雰囲気ね。主モンスターってのは、周りのモンスターたちを、支配するほど強くなった個体らしくて、あの青頭でさえ、主のやつは、固有とかと同じくらいの危険度らしいぞ。そんなに強くなれるだなんて、主って一体何なの？めちゃくちゃ、筋トレ頑張ったとか？いや、どうやら主のやつらは、何かすげえ怖い目にあったらしく、常に怒りと恐怖に支配されてるみてえなんだ。確かに体中に、嵐に巻き込まれたみたいな傷跡がたくさんあるわ。だからそのせいで、普通の奴らとは比べ物にならねえくらいの、めちゃくちゃな戦闘力を手に入れてるらしいぜ。何かから逃げたりしてるのかしら。何にせよ、そんな過去を聞くと、ちょっとかわいそうに見えてくるわね。でも、その戦闘力の高さのおかげで、ハンターどもが仕掛ける罠にもかからねえみたいだし、ハンターに背中に乗られて操られることもないみてえだぜ。へえ、心に傷を負っているとはいえ、かなり強くなってるのは、同じモンスターとして、羨ましくもあるわね。しかも、この主モンスターの中でも、さらに強い奴らもいるらしいんだぜ。まださらに強いのがいるの？そいつは一体どんな怖い目に遭ってきたっていうのよ。
強くなってるのはいいかもしれねえが、背景を考えると憧れるのはやめといた方がいいのかもな。それもそうね。もうちょっとリスクなしで強くなれる方法がいいわ。お次は怪異化について解説するぜ。全身が赤っぽい光でまとわれてて、まがまがしくて強そう。これは一体どんな魔改造なの？怪異化ってのは、キュリアとかいう虫みてえなやつが、生き延びるために無理やりモンスターに寄生した結果、凶暴になってしまった状態のことらしいんだ。あ、じゃあこれも望んで強くなってるってわけじゃなさそうね。ああ、キュリアに過剰にエネルギーを与えられてるせいで、生命力が暴走して強くなってるってだけらしいから、実際には寿命を先に使っているような状態らしいぞ。なんだかさっきの恐竜化とよく似てるわね。強くはなってるけど、こいつらも本当は苦しんでるのね。そういうことだな。ただ、戦闘力に関しては間違いない強さみてえで、体力とか攻撃力が圧倒的に上がるしな。しかも、ぶち切れると怪異強化って状態になって、さらに攻撃力とかスピードが上がるらしいぞ。まだ強くなるっていうの？完全に化け物じゃない。あと、怪異化したやつの攻撃の一部には、いつもとは違った効果があるらしいし、いろんな形で強くなってるみてえだな。今までとは違って、単純に攻撃力とか体力が上がってるだけじゃないってのが、手強さを増してるわね。だが、怪異強化状態の時は特定の部位を攻撃すると、ハンターにとってもメリットがあるらしいから、強くなりすぎてるわけじゃないらしいぜ。あら、そうなのね。でもどっちにしろ怪異化は辛そうだから、ピンクの虫が近くにいたら逃げましょうね。恐竜ウイルスの時と同じだな。いやー、いろんな魔改造があって面白かったけど、どれも辛そうなのが多かったイメージだわ。何もしてねえのに手に入る強さは、ろくなもんじゃねえってわけだな。強くなるのもいいけど、私にとっては冗談を言い合ったりする。今の幸せを守るのが一番だわ。お前、あなた、ふふふ。